丸パクリじゃないですか。いや、いつ突っ込まれるんかなちょっと思いながら、BB チャンネル始めた僕からずっとパクってました。バービーごめん、ほんまに僕これちょっとエピソードがあるんですけど、リプでちょいちょい来るんですよこのネタが、あ、スバルさんがパクってましたよみたいなちょいちょい報告が来るんですけどバンドじゃ先輩何も言えないみたいなまあ一応バンドやったらそうだけど、まず YouTube やったらな、あ、もう別の世界というか、まあ、確かに、まあ、今日は指摘していこうかな俺もう正直最近使ってて、はいはい、胸が痛くなってきて、胸が痛くなってきて、まあ言うとパクリやから、今日は僕の新しい自己紹介のフレーズを一緒に決めてください。バンビー僕正直使われても嫌な気持ちではないですよ、うん、あ、嫌じゃなかった、なんなら、うん、ちょっとありがとうございますみたいな感じだったんで、まあ、ちょっとカラオケじゃないですけど、うん、まあ一回動画で使うたびにちょっと印税みたいな感じであ、これ一回で一回でも使っていいけどもらえれば、ちょっとまあ別に音沙汰なしでいこうかな。いくらぐらい、あの、1単語ごとなんです1単語ごと100円です。1単語100円、じゃあもう1回で400円かな、1回400円です。やめとくわちりつもでちょっと俺は挨拶安いちょっと新しいやつ考えて、俺個人的にさ、はい、じゃあ YouTuber さんとかで俺好きなやつちょっと言っていい？ああいいっすね、そっからオマージュしていくて、そうそう、俺シンバトーでーすがまず、あ、そっちなんですね。まず好きで、その後に、はい、いやどうも東海オンエアの哲也だの、あのくだりが、ああ、なるほどなるほど。あと、まあその全然ちょっと変わるけど、はい、あの VTuber さんの藤井葵ですっていうのも結構好き。なるほど、じゃあ3つっすね。3つでも名乗らなきゃいけないのは、まあ、ロイズさんってこととスバルさんってことですか。そうね、そこは絶対言っときたいよな。だから最初の、うんうんうん、あのロイズさんのイメージって僕やっぱ羽なんですよ、その顔であるじゃないですか。あれね、の方にも羽ついてる。だからそ最初ロイズですがちょっとなんかあー羽っぽい感じあーあーロイズですって言ってロイズスバちょっとイケボでスバルです。あーえロイズスバルですみたいな、ロイズのロイズのあこれってさ、ちょっと弱くない？まあ確かにそうっすね。なんか、ちなみにさ、今のやつって、はい、どうやって考えるの？あ、僕はその、とりあえずその名前を浸透させなきゃいけなくて、はいはいはい、で僕 B と間違われるのがすごい嫌なんですよ。あ、V はい、バンビなのに、バンビ、あ、バンビになるのが嫌で、はい、嫌で、その文字で V って言おうと思って、あー、なるほど、だから VMBI って言って、俺はウニ点々だと思って、うわ、めっちゃあるわっていう感じ。さすがウニ先輩ロイツロイズロイズのロイズのスバルです。あ、羽マーク、これこれ羽マークこれ羽マークこれでもいいっすよ。あ、こっちの方がいい、これいいね、これいいね。ロイズのスバルです。あ、いいじゃないですか、めっちゃいいね、めっちゃいいじゃないですか、タッチになってます。じゃあお互いの挨拶でちょっと一回、あー、いいよ。VAMBI バービーです。そしてどうもロイズのスバル。なんかちょっとさっきと変わってますけど、えどっけ、こっちの方がいいんじゃないですか。あ、こっち、もう一回止まって、じゃあバンビのやつ言います。せーの、 VAMBI。 あ、もう一回もう一回最近挨拶違うんですよ、僕。あ、そう、あ、ちょっと変わってるんです。あ、そうね、なんで、ね、あ、そうやな、ゆんちゃんとやってんのな、はい、せーの、 VAMBI。 どうも、バンビです。そしてどうも、ロイズのスバルです。おー、おしゃおしゃおしゃ、これも始まるっぽいっすよ。じゃあ、オッケー、じゃあもうこれからもうこれで、はい、これはもう今日で卒業、卒業しましょう。 ROIZ とはもう完全にパクリやから卒業、はい、卒業します。これからはバンビと一緒に考えた、どうもロイズのスバルでいきたいと思います。いや、めっちゃいいっすよ、想像以上に多分いいっすよ。あ、マジ結構バイブ動きがある方が覚えてくれるんで、僕もトップ YouTuber になれるかな駆け上がるという意味でも、か、駆け上がっていきましょう。 YouTube 道、 YouTube 道、はい、ということで、はい、今回はバンビにゲスト出演してもらって、はい、僕の新しい自己紹介を考えてもらいました、はい、この動画おもろいなと思ったら高評価、そしてチャンネル登録よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。バンビありがとう、ありがとうございました、ありがとう。淡く儚い恋の幸せ。